皆さんこんにちは。そしてはじめまして、指揮者の木村幸太郎です。今回は昨年4月日本で緊急事態宣言が出た時に、私たち音楽家が集まりテレワークで制作した桜は咲いているという曲の紹介をします。日本の風物詩でもあるお花見ですが、コロナの影響で桜を楽しむこともできない状況の日本を、僕ら音楽家でなんとか元気にしたいという思いで制作した動画です。しかし2021年になりましたが、また各地で緊急事態宣言が出てしまいました。昨年よりもひどい状況ですので、今年も桜を楽しむことはできないかもしれません。というわけで、この桜は咲いているという曲で少しでも日本を元気にできればと思い、皆さんに自由に歌っていただけるよう、ご希望の方には楽譜を提供することにしました。テレワークでも良いですし、屋外でも良いと思いますので、ぜひ皆さんがこの曲を歌い、素晴らしい日本の春を取り戻しましょう。本来は5分弱ほどあるこの曲ですが、今回はショートバージョンを公開します。まずこの後、私たちが制作した動画を流します。そしてその動画の終了後にカラオケが流れますので、ぜひ歌ってみてください。もし皆さんで歌ってみたいと思った方は、楽譜をお送りします。概要欄に連絡先のメールアドレスを入れておきますので、そちらからご連絡ください。それでは、私たち音楽家で制作した桜は咲いているテレワーク動画をご覧ください。
いかがだったでしょうか。この曲は東京にいる私の友人の作曲家でアレンジャーでもあります永井修和さんの作詞作曲で、世界にいる音楽家の友人たちと共に演奏したものです。それではこの曲のですね、歌い方のコツを簡単にレクチャーさせていただきたいと思います。この曲はですね、ただ歌ってしまうと少しですね、こうダラダラなってしまいまして、メリハリがなくなりますので、まあ、メリハリがない歌い方はですね、こんな感じになります。静かに増えゆく闇に深く沈んでも、これだとですね、やっぱりメリハリが出ませんので、言葉一つ一つを大切に、静かに増えゆく闇に深く沈んでも、こう知らない間にですね、コロナウイルスが忍び寄ってくるような感じです。静かに増えゆく闇に深く沈んでも、こんな風にですね、歌っていただけるとすごくメリハリが出ると思います。最後のですね、クライマックスの盛り上がるところですね、ああというところはですね、こう桜がですね、満開に咲いていくような願いを込めて、大きなですね、声でですね、恥ずかしがることなく歌っていただきたいなと思います。ああ、そうするとですね、こうきっと気持ちもですね、晴れ晴れなって、心の中でですね、桜が満開になると思います。こんな風にですね、歌っていただけるととっても楽しくなると思います。それではこれからカラオケを流しますので、皆さんで歌ってみてください。それではどうぞ。いかがでしたか。これから卒業式の時期にもなりますよね。昨年は卒業式も入学式もない子どもたちが大勢いました。思い出深いものになるはずの、そんなエポックなタイミングがコロナによって奪われました。こんなに残念なことはないですよね。なんとか明るい思い出ができるように、少しでもこの歌がそのきっかけになればと思っています。
こんな状況ですので、私たち音楽家も生の音楽を届けるということがしづらくなっています。でも今はこうやって動画で音楽をお届けすることができる世界になりました。辛いこともありますが、前を向いて進んでいきましょう。本日はご視聴いただきありがとうございました。指揮者の木村幸太郎でした。さよなら。